国立がん研究センター中央病院臨床研究支援部門乳腺腫瘍内科の大熊ひとみと申します。本日は当院で始まりましたマスターキープロジェクトについて説明させていただきます。マスターキープロジェクトは希少がんの研究開発ゲノム医療を産学共同で推進するプロジェクトとなります。希少がんの治療開発は全世界的にもアンメットメディカルニーズとして位置づけられています。その主な理由としましては、一つ一つの希少がんの患者数が非常に少ないため、治療の開発がなかなか進まない状況があります。しかし全希少がん患者さんを集めますと、全患者数の約 15% も占めると言われております。決して少ない数ではありません。そこでがんセンター中央病院では2014年に希少がんセンターを設立しました。希少がんに対する診療研究を迅速かつ適切に遂行可能なネットワークを確立すること、および日本の希少がん医療の望ましい形を検討し提言し実行することを目指しています。またがんセンターを中心としてさまざまなゲノム情報に基づく医療の推進を目指したプロジェクトが始まっております。トップギアプロジェクト、スクラムジャパン、さらに今回始まりましたマスターキープロジェクトがあります。マスターキープロジェクトでは希少がんの治療開発の推進とともに、ゲノム情報に基づく個々人に最適化された医療提供体制の整備、さらに産学共同の治療開発基盤の構築を目指しております。プロジェクトの概要です。マスターキープロジェクトの大きな目的は、希少がんの効率的な治療開発、さらに産学共同の治療開発基盤の構築です。ではなぜ今回希少がんに着目したのでしょうか。希少がん治療開発の遅れは、患者数が少なくランダム化比較試験が困難であることや、分子生物学的背景も十分解明されていない、正確な病理診断、適切な治療ができる施設が少ないなどから起因しています。希少がん患者さん全体を合計した数は決して少なくなく、国も希少がんの治療開発に力を入れております。そこで国立がん研究センター中央病院を中心としてマスターキープロジェクトを2017年5月より始めました。このプロジェクトは大きく2つの部分から成り立ち、レジストリー研究部分と複数の臨床試験部分から成り立ちます。レジストリー研究部分では、希少がん、原発不明がん、希少組織亜型の患者さんのデータを集め、網羅的なデータベース作りを目指しております。さらにバイオマーカーに基づいて複数の臨床試験に割り当てることを目標としております。レジストリー研究部分の主な目的は、希少がんの大規模な信頼性の高いデータベースを構築し、バイオマーカー情報を含んだ精度の高い治療経過、走行割合、生存期間のデータを蓄積していきます。また将来の薬事申請の際に参考資料として活用することを目標としております。さらにバイオマーカー情報に基づいて傘の下の臨床試験へ登録することを目的としております。対象患者さんです。1歳以上、以下の疾患であること、希少がん、原発不明がん、コモンキャンサーの希少組織亜型、また治癒不能な進行がんであること、さらにバイオマーカーを有していることが条件となっております。レジストリー研究の進捗です。本研究は2017年5月より開始し、年間登録予定数は100例と設定しております。2018年7月時点で260例の登録があります。また研究施設ですが、国立がん研究センター中央病院以外に京都大学医学部附属病院が2018年4月より参加しました。現在北海道、九州地方での参加施設も準備中です。次に複数の臨床試験部分について説明させていただきます。
臨床試験の概要ですが、設定は単群試験が原則です。バイオマーカーあり試験とバイオマーカーなし試験が含まれており、バイオマーカーがない患者さんでも臨床試験に参加できるような体制となっております。典型的な副試験のエンドポイントは走行割合となっております。また予定登録数は試験によっては様々ですが、おおむね15から25例を想定しております。ベイズリューデザインを適用して決められた登録期間中に実際に登録された患者数に基づいて柔軟にルールを変動しております。現在の副試験の準備状況ですが、2018年8月現在6つの副試験が走っております。今年度中には追加で3つ開始する予定となっております。患者さんにとっての本プロジェクトのメリットですが、希少がん診療経験が豊富な施設で正確な病理診断、適切な治療を受ける機会が増えること、レジストリーデータの蓄積により希少がん疾患のそれぞれの特徴が明らかになること、新しい薬になる治療の機会が増えること、さらに薬事承認を目指した治療開発に貢献できることです。課題としましては、研究として一定の精度を担保する必要があるため、参加施設が現時点では限定しているという点となります。また企業との連携になりますが、アカデミア研究施設にとってのメリットとしましては、レジストリー研究に関する安定的な資金提供が得られること、さらに副試験を医師主導治験を行う場合、治験薬研究費が得られ、レジストリー登録患者の受け皿となる企業試験の提案を受けられるなどが挙げられます。現在11企業がプロジェクトに参加しております。ご覧の通りです。2018年7月までにはレジストリー研究の登録が260例まで到達しております。また副試験部分には企業治験として BRAF 陽性希少がんに対する試験、さらに医師主導治験としてニボルマブの医師主導治験およびアレクチニブの医師主導治験が開始されております。以上になります。ご清聴ありがとうございました。